ほほいのほい。キュン。トラップカード発動。愛の告白をしたら止まったのでキャンセルすの。え、ってかさ、今日さビックラポンで当てたさ、見てビックラポンで当てたカプセルも緑だった。へえ、ほら見てみんな、じゃーん、コモイン見てもぐもぐ食べてる。かわいいよね。これ何食べてるんだろう。サラダ、そんなことある。お、7周年ツアー全部申し込んだよ、ありがとう。残念みたいな。畑ヨークさん、ねえこれさ見て、ねえこのシーンさかわいすぎん。私はこれをゲットしたかったの、でも来なかった。私の元には、見てこのシーンさ、おそば吸ってるの、きつねうどん食べてるの、かわいい。出なかったです、悲しい時。うさぎも可愛いので、あ、見て、うさぎのさ、うさぎのファンバッジ黄色で、うわ、はなちゃんの毛見て、はなちゃんの毛、鼻毛、鼻毛がついてる。はなちゃんの毛、よいしょ、黄色と緑、イエーイ。はなちゃんの毛って鼻毛やね。ぜひこれシーサーと交換してくれる、シーサー出たよって方はトレードしましょう。トレードしましょう。そう、これ私がゲットしたの、これでーす。一番キャーイーン、雨のシーサー、これ可愛くない？このイラストのシーサーが可愛すぎる。な、はなちゃんに似てない？私なんか似てると思ったんだよね、可愛くて大好き。え、大丸食品からウインナーにイラストが入ったら出るよ、シーサーもある。え、嬉しいんだけど。こういうのにさ、シーサーってあんままださ使われてないからさ、嬉しい。だんだん世間がシーサーの可愛さに気づき始めたな、気づき始めたな。コサンブル県ね、私最初見た時からこの子にビビッと来ていました。サンブルキンよろしく。ぽりゃ、今日砂ふきん、あ、でも砂ふきんって確かに緑だわ。砂ふきんの色味好きだわ私。お、100回訪問ありがとう、ムルキックさん、ありがとうございます。ね、そうやけんさ、寿司屋にさ、あ、本当だ、ムルキックさん100回目訪問ありがとう。そう、寿司屋にさ、ちいかわ好きなさ、もう老若男女がさ集まっとってさ、一番可愛かったのがさ、多分ね、うさぎ、ちいかわのうさぎ好きな男の子、ちっちゃい男の子がさいてさ、多分ね、どっかのね、どっかの席にもううさぎ好きすぎてさ、その子のさ、なんかもう泣き声っていうかさ、その子の泣き声ももうさ、ヒャハーやったよね。なんかそう、いけんね、
でなんかビックラポンが当たったような音とともにその男の子のヒャハーって喜ぶ声が聞こえてきた。いや可愛くない？ちいかわ好きな人ってさあー思いを届けありがとう。え新大阪なうめっちゃええやん。え新大阪にも実はちいかわランドあるんよ。なんか最近どっかにできたらしい。新しく明日も大阪にいる予定があるんならちいかわランド行ってみてください。お土産待ってます。わーありがとうケンジー思いを届けキューピットケンケンさん思いを届けキューピットありがとう。ポメ兄さん、パロプンテさん、カオちゃん、ウツさん、シンチさん、カセノマキさん、リシちゃん、バンちゃん、タツヤさん、ツバさん、なんちゃらさん、リョウさん、天下界さん、タイムファイヤーさん、ありがとう。アキさん、ガモさん、ありがとう。キウイさん、タツヤさん、ありがとう。え、ね、まだやっとるん？あの、ちいかわ阪急みたいなやつ。あ、ちいかわの電車みたいなやつってまだやってるんですか？めっちゃ気になってるんやけど、それってなんかもう終わったんじゃないっけ。私さその時にさちいかわブームに乗ってなかったもんで乗り切れてなかったもんで、ちょっと最近ハマったもんで、まだその時はあんまりあれだった。まだやってんのかな。でもそしたら結構長いことやってない？ちいかわ、ちいかわ阪急。こんばんは。ちゃんさん、月影さん、スーパーニモさん、ありがとう。ちいかわちいかわ、僕も TikTok で見ただけなんで不明ですって。いやあれめっちゃ可愛いよね。でもねまだねちいかわ阪急のやつねシーサーまだなかった気がする。シーサーはコラボキャラに選ばれてなかった。御三家、ちいかわ御三家しか選ばれてなかった気がする。なのでノーマークでした。今テレビに三谷幸喜さん、なんでなんでちいかわって知らん合間にそうね気づいたらハマってました。私も流行ってハマってました。え、なんかさなんだっけ、そう3月28日までなんだ。ひー、それまでに行けたらいいな。公開されとんかな、なんかそのちいかわの電車が来るときって。え、なんかね、そうくら寿司のさ島村にシーサーのスマホリング、え、あるの、出てるの。え、ねえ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 、なんかさくら寿司のさガリってなんか有料になったらしいんよ。でそのガリの代わりにさなんか大根ガリっていうのが出てて、代替品代替品みたいな感じで、そう大根ガリみたいなのが、そうあれで、そうガリがなんか本物のあれって生姜でできたんかな、ガリは有料なんだ、有料になって、なんかそう大根ガリ、大貝の大根ガリが置いてるんですよ。で私さ今までさ逆にガリがさ食べれない人だったのね。そうガリが食べれない人だったんよ。でえ何これみたいな、大根ガリなんて初めて見たって食べてみたらさそれがめっちゃ美味しくてさ、そう私のくら寿司に行く時の楽しみがまた一つ増えてしまった。そうよければウサギと交換するって、え、持っとん？シーサー、
シーサーの缶バッジ出たんですか、ゆういちくん。交換しようよ。可愛くない？これシー、これのシーサー欲しいの。で、この世のシーサー集めてるんで。シーサー出たらください。ススムン、マシュマロ、牛村太郎さん、マシュマロなありがとう。そう、目覚ましテレビでやってる。チーカーバー。そう、生姜から大根に。なんかね、百何歩とかやった、なんかお皿の一皿、なんかお寿司の一皿の上に乗ってガリが来るらしい。ガリ食べたかった。運転席にチーカーキャラが乗ってる。お、なんかねらしいね。そう、ガリダメ派なんだけど、大根ガリ、大根ガリめっちゃ美味しかった。なっちゃんがシャポン、お寿司たくさん食べないから数チャレンジできない。そうやね、人よりはって感じ。そう、マナーなんとかですけど、ガリに醤油浸してお寿司にのせとる。それ、すごい。何のお寿司、待って、また絶対電波が悪くなる気がする。ちょっと待ってください。あ、そういうことか。でもしかしたら電波めっちゃ悪くなるかも。ごめんごめんなさい。充電切れたよ。あのさ、フィギュアね、フィギュアがめっちゃ可愛いよね。あれ、フィギュアをさ当てる気で行ったんよ。でもマスキングテープちょっと出たらピエンじゃなとか思いながらも、マスキングテープ以外なら嬉しいわって思いながら、あのひしひしとメラメラとフィギュアを狙っていたのですが、でも缶バッジが出ました。シーサーちゃんは来なかったけど、ウサギでした。かわいい。チーチーレモン750、ねえ、あれ、チーチーレモン、ね、チーチーレモン飲んだってめっちゃ聞いて、なんか聞いてきてた人がいたんだけどさ、私誰か忘れちゃって、もしかして渋谷の団長さんですか、誰だっけ。なんかすごい私になんかチーチーレモン、なんかまだね、その時私まだあんまりあのチーカワにガチハマりしてた、なんかチーカワといえば私、チーカといえば私っていうか、なんかまず私という名前が出てきて、チーカワっていうのがまだ結びつかない。まだね、言ったこともない、チーカワ好きですって言ったこともない時に、そう、なんかチーチーレモン飲みましたみたいなめっちゃさ、すごいさ、質問が毎回来よって。そうで、多分私がチーカワ好きになった頃ぐらいには結構時が経っとって、いやもうさすがに売っとらんやろうなと思っとったら、スーパー、山口県のスーパーにあったんですよ、チーチーレモン。だから買っちゃった昨日、てか今日、昨日今日飲んだよ。まあまあ、あなたは可愛いの知ってます。あら、らしいね、シーサーコラボラベルの青森。それって多分あの沖縄限定のやつでしょ。沖縄限定の、沖縄限定のシーサーの、いて、お土産屋さんのやつでしょ。お土産屋さん、こさんこんばんは。あ、なんからしいね、くら寿司のなんか攻略法で、なんかこう、なんかこんぐらいのお皿になんか8貫ぐらい乗っとる、なんか絶対にビッグラポンがついてくる、ビッグラポンが絶対ついてくるセットがあるらしくて、でもなんか私それちょっと苦手なさやつとかネタとかも入っとったけんさ、頼まんかったんやけど、いいよね、あれすごい便利。あとモバイルで頼むと550円、対象の商品550円分ごとに1回引ける。にゃん、え、なにこれ、なんか目の前にめっちゃガンダムいるんだけど、これさ、これ見せたら何ガンダムかみんなわかるん。これでもさ、プラモデル、私さ、私一回さ
兄のさ、なんか置いてあるさプラモデル、なんか兄がプラモデルをなんか棚にいっぱい並べとってそれにぶつかってさ、なんかさ倒してさ、なんか一回さとんでもないことになったんよね。ガシャンみたいな。でけもうなんかプラモデル、出来上がったプラモデル触るの怖いけど、いけるかな、え、やばいかな、やめといた方がいいかな、めっちゃ目の前にいるのよ。え、どこ持てばいいのプラモデルのガンダムってどこ持てばいいの、え、頭ダメだよね、頭なんて持っちゃう。倒れたあ、セーフ、救いました。はい、じゃん。絶対この持ち方ダメだよね。これさ胴体持ってなくない、なんかもうあのなんかセミとかを扱うレベルでちょっとマジ繊細に触っていく。はい、胴体が使うない大きさ。はい、こちら何でしょう、フリーダムさんですか、すごい、じゃーん、多分アニサクです、私は作ってます。やばいやばいやばい、怖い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 、え、ここ持っちゃダメ、ここ持ったら外れる、あ、待って、なんか隠しコマンド発見した、じゃーん、え、もしかしてこれ頭にくっつく、キャー、見て、なんかかわいい、なんかネイルみたい、爪のネイルみたいじゃん、私の兄の趣味です。あ、変更できるの、え、あ、でも怖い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 、そこ以外描かれる、お腹こうこう、はい、やばい、あ意外と意外と足首柔らかい、もう怖いよ、意外と足首柔らかくてびっくりしちゃった。はい、足首の柔軟性が結構あった。はい、綺麗に戻せました、すごい目が合ってますすごい目が合います、私の配信を、私の配信を見守ってくれています。私が危ない行動したら多分ガンダムがバンしに来る。なっちゃんの手に届くとこに置いてる兄貴が悪い、いやそれはそう、でも多分これ作りたてなんだろうね、多分作りたてのやつかも、まだ飾る前の段階、まあでも今回は大丈夫でした、冷や汗が出ましたよ、そうそうそう、ケースにも飾ってあるけどね。ゴギザミにペンライト Thank you。 あ、昨日2回目見てきたって、あれか、ガンダムの映画、なんかすごい良かったらしいですよ。ガモさんありがとう。なっちゃんなら触らずに壊せそうって、いや大丈夫大丈夫、他物色しなくて大丈夫大丈夫ここはね、みんながね、そう、昔は兄の部屋で、今はみんながいろんな作業を、いろんなデスク作業をしてもいい部屋なんですここなので家族のいろんなものが置いてますパソコンがいっぱいある。わらわら、私ならね、こう多分こうはっ!って念じたら物倒せるんでその域まで行きました。そう、おしゃれな部屋、おしゃれな部屋でしょ。でこの癒しグリーンの、癒しグリーンの、このカーテン可愛いんだけど、私このカーテン欲しい。
え、私のお家にあるのと交換しようかな。なんかさ、みんなさ、目に優しくない？でも真っ白。私のいつもの配信のやつ真っ白じゃん、カーテンね、真っ白カーテンじゃん。ちょっとなんかこんぐらい色あってもなんかいいかもって思った。染めようかいな。真っ白カーテン染める配信しようかいな。こんばんは。私も兄の部屋は CD とお洋服置きにして勝手に使ってるって。いいね、よしさん、キャンディーありがとう。外して持って帰ったらいいよってね。持って帰ろうかいな。緑はね、癒される。私も大好き。最近も緑色のものが大好きすぎて、いやなんか我ながらペンライトカラーに緑入れたの天才だなと思って緑っていい色だなって思いますね。今日は本当にグリーングリーンって感じ。グリーングリーンしてるよね。目に優しいです。いや、やばいわ。だって見て、ここにあるものほぼ緑。ほら、携帯も緑。今日めっちゃ綺麗。ありがとう。久々に髪を結んでいますが、どうでしょうか。グリーングリーン、ダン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 、かわいい。ちいかわ、なんかちいかわを見るとなんかさ、なんか自分の中のなんか新しい、なんか新しい自分が生まれる。かわいい、かわいいねって。トシちゃん、だるまさんありがとう。つじそちゅーん、ありがとう。マシュマロハートーン、ホワイトデーギフト集めております。ぜひください、ください、くださいって知っとる。なんか海外の方はめっちゃなんか日本語をリズミカルに言うやつ、めっちゃ素敵。お茶ください、水ください、ください。キュート&グリーン、え、なんかさあれらしいよ。なんかさ、プリキュアのカフェ始まるらしい。てかあの今さ、チャオのさ、チャオのさカフェ始まってるらしい。もう私たちの世代、ね、私たちの世代をピンポイントに狙っているコラボカフェがすごく今いろんなところで開催されてるな。絶対行かなきゃな。なんかね、今ね、チャオのカフェは多分第1弾で、多分ね、東京、大阪、福岡って感じでなんかいろんなところ回ってくるんだけど、まず東京で今やってると思う。お近くの方行ってみて。チャオとか絶対見たことないじゃろ、みんな。チャオって見たことないじゃろね。私はね、なんかね、チャオで、はい、フランス人 YouTube のアマンディーノ、緑が好きみたい。え、なんか私なんかさ、全ての持ち物をなんかさ、部屋のさ、物もさ、なんか全部なんかさ統一しとる人とかおるやん。あれ憧れる。プリキュアのカフェは東京、大阪、名古屋か。行くとしたら大阪やな、行けるとしたら。めっちゃ可愛いんですよ、プリキュア。555555、んフレッシュプリキュアかな、555か、555のやつがあって、めっちゃ可愛いの。そう、プリキュアカフェはね、555のやつを食べたい。私は555やけん5色あるんよ。5色、ピンク、黄色、紫。いや待ってよ、ピンク黄色赤青
緑で途中で紫の子が入ってきたんだ。そう、チャオハイリボンに行きかけたけどやっぱりチャオしかかかんない。そうなんよチャオしかかかんのよ。え、なんかプリキュアあるあるの、あのなんかの途中から追加メンバー来るやつですね。紫が途中から入ってきました。私はもう本当にあのプリキュアと共に生まれてきた人間なんですよ。なので2人はプリキュアからです。うん、2人はプリキュアからフレッシュプリキュアぐらいまで見とった。うん、その間チャオカフェ検索してきたけど聞いたから、え、大丈夫じゃない？え、だって可愛いじゃんチャオカフェ、チャオカフェめっちゃ、もう姫ギャルパラダイスが、しかもさ、そのさ、チャオの中でもさ、私の大好きだったあの姫ギャルパラダイス、え、待って、もしかしたらさ、私の部屋に漫画あるかもしれん。ちょっと見てきていい？ちょっと見てきていい？私の部屋の本棚にある気がする。いや、でも直したかな、タンスに直したかもしれん。え、あって、あるかな、ちょっと見てきていい？